こんにちは、速稼塾の久保でございます。珍しい自動販売機見つけましたよ。ポッカの自動販売機もね、なかなかね出会えなくなってきたんですけども、ここにありましたアイオイってとこですね。笠岡のアイオイです。見てください。まあ入ってるのはまあまあ見たことあるかな。あ、このあのブルーハワイソーダってのはね珍しいですね。ちょっと買ってみましょうかね。でその他、紀州の梅はこの前買ったパワースカッシュ、これは何でしょうか。マウンテンデューですよね。つぶつぶみかん、あ、アーモンドミルクは珍しいんじゃないですか。ちょっと私これ初めて見ました。あとメロンラテね、これもちょっと見た。あ、コーヒーゼリーを確か振ったらなんかいい感じになるやつじゃないですかね。あとはまあまあ見たかな。ミルクカフェが珍しいぐらいかな。まあでもね、今回はメロンラテ、アーモンドミルク、コーヒーゼリー、それからブルーハワイソーダ、この辺買ってみましょうか。はい、ではねちょっと買ってみますよ。このぐらい800円ぐらいだったら足りるかな。まず500円玉を投入して、で100円を3つ入れてですね、どれからいこう。ブルーハワイソーダ、これはちょっとね見たことないですね。140円、買ってみました。で、あ、出ちゃった、お釣りが、お釣りが出ちゃったね。これブルーハワイソーダね。はい、まず1個置いて、次はコーヒーゼリーですか。これいってみましょうか。コーヒーゼリー160円、あ、買えない。アーモンドミルク買いました。で次はねメロンラテいってみましょうか。メロンラテ、あ、1回1回出るからまとめ買いできないんですね。でコーヒーゼリー、コーヒーゼリーなんて高い、160円、コーヒーゼリーね。はい、それぞれ買ってみましたよ。アーモンドミルクでしょ、コーヒーゼリーでメロンラテということで揃いました。珍しい、ちょっと見たことないかなってやつ。はい、それではね買ってきたこのそれぞれのジュース、一つずつ開けてみようかと思います。ちょっと切れててすいません。一つ目がこのブルーハワイソーダですね。最も分かりやすい、まあ、これスカッと爽やかって感じでしょうね。そしてこのアーモンドミルクね、これもまあな、あるって言えばありますね、こういうのね。メロンラテ、これも想像がつく味でございます。まあ一つ、まあこれ懐かしいなと思うのがこのゼリーコーヒーですよね。コーヒーゼリー、これはねやっぱ私の予想通りこうやってシェイクって書いてますよね。シェイクすると中のなんかがこうゼリー状になるんですよね。これからいってみようかと思います。まあ、振ったところ液体であることは液体であることに変わりはないかなと思うんですよね。どのぐらい振ればいいんですかね。さ、振る回数は目安、うん、まあいいですかね。こんなもんでいいですかね。よし、ではまあいただきます。うん、うん、確かにコーヒーの隙間にゼリーの塊が入ってますね。美味しい。うん、いや、これはあの子供の頃ねゲームセンターに行った時にちょっと一人で変わったの飲んでるぜみたいな、一口ちょうだい一口ちょうだいみたいにされたいやつは頼んだんじゃないかなと思いますね、これね。はい、ありがとうございました。じゃあちょっと後に取っておいて、この贅沢メロンラテね、メロンとミルク混ぜこぜになったやつですね。きっと果汁 1% って書いてあるからメロンの皮が入ってるのかもしれないですね。夕張メロンと書いてます。夕張メロンね。じゃあこれもいただいてみます。うん、非常にね甘くて飲みやすいですね、うん、これ飲みすぎるとやっぱりね太りそうですね。せっかく私もこの夏ダイエットうまくいったのに台無しになりそうです。はい、次はアーモンドミルク。まあアーモンドは非常にね体にタンパク質いいみたいなんで、うん、見てみるとアーモンドペーストが入っているで砂糖がたっぷり入っているようです。やっぱりねこれは太りそうです。まあでもいただいてみます。あ、アーモンドの味がします。アーモンドね、私今ね筋トレしながらアーモンドを完食してるんですけども、
アーモンドって腹持ちが良くて、本当にね、3、4粒食べるとしばらく食欲がなくなるんですよ。で、そのアーモンドと同じ風味がしますね。まあまあいいですね。で、ブルーハワイソーダ。実はこういうね、スカッシュ系って私結構好きなんですよ。で、やっぱり体のこと考えて、もうね、47、48が見えてますんで、来月48ですよ。ですんで、こういうのはね、極力我慢してるんですよ。コカ・コーラとかね、キリンレモンとか大好きで、ついついね、フロートにして飲みたくなっちゃうんですけども、まあ今日はね、YouTube の、このネタのために、ちょっと飲んでみましょうか。じゃあいただきます。ああ、やっぱりね、大好きですさ。あ、ちなみに今気づいたんですけども、ガブ飲みって書いてますね。ガブ飲みミルクコーヒー、ガブ飲み、なんですか、メロンソーダ。それに続く、第3弾、ガブ飲みブルーハワイソーダ。これは好きですね、やっぱりね。でも、太っちゃうんで、我慢して、私は、お茶を普段から。お茶も悪くないんですけどね、やっぱり、こういった、変わったドリンク類に比べたら、味気ないですね。まあ、体に悪いものって、結構、愉快にしてくれるんですよね、体をね。まあ、我慢と解放、この連続で人生はできてるのかなというところでございます。それでは、ちょっと変わった自動販売機でジュース買ってみたシリーズ、今回は以上です。それでは。